兄貴、何も知らずに黙々と大ちゃんお仕事中。今回の地上チェック1台目はこのマシン、ルーフだ。ポルシェをベースとしたコンプリートカールーフはもうポルシェとは呼ばない。1台1台独自の名前が付けられるルーフ。993のシャーシを持つこのマシンはルーフシルバーフラッシュ。随所にルーフ独自の工夫が施され、専用設計のタービンを搭載。アウトバーンで育った運動性能は市販車並みに乗りやすく、そしてそのまま時速300キロものスピードが出てしまう。まさに夢のマシンなのだ。噂のマシン、ヤトベ最高速チャレンジの結果はどっか。チュース、チュース、ポルシェすごいっすよ。ポルシェ、ポルシェ、ポルシェ。はい。ルマンで売れたんだけど、ポルシェってのは今年も。ポルシェ、すごいっすよ。すごいだろ。ポルシェ、すごいっす。ポルシェ。ちょっとまあ探してもらえ、ちょっと。いつか、いつか、ちょっと、ちょっと、ちょっと、兄貴が言ってんだ、いいっすね。ちょっと、ちょっと、あっちっすよ、兄貴。ポルシェだもん。ああ、もうポルシェ久しぶりだね、食べは。さすが兄貴っすね。兄貴。いや、欲しいね、こういうの。大事ね。お前。これいいよ、兄貴。兄貴、しびれる。兄貴、兄貴、次なんすか。次、次はこのアメリカ代表だよ。いや、やっぱアメリカ代表。アメリカ代表だよ。俺たちは無類のアメリカ人ですからね。頼むっす。2代目はヤトベイ久々のチャレンジ、ウエストコルベット。コルベットといえば OHV エンジンだが、シボレーがロータスと共同開発したシーボーコルベット最上級バージョン ZR1 用 DOHC エンジン LT5 をフルチューンして搭載。前回はターボチューンだったが、今は NA で挑戦中。随所に補強と軽量化を施し、アメ車最速を狙う。技術をチューニングにフィードバックするため、ボーテック搭載。足回りも一新されていて、サーキット走行も OK だ。ポルシェと来たら、お次はよ、次はフェラーリでしょ。おお、そうだ。やっぱこのフェラーリかっこいいっすね。フェラーリドノーズボン、コンサントレーションが高まってんだよ。え、おい、近藤さんがどうしたんですか。おい、今が大事なんだよ。やっぱ大二郎さんですよ。真剣だからね。俺たちがよ、チヤホヤじゃねえや、バカなことやってって怒られちゃうからね。おにぎり、誰か、チルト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 ですよ、チルト、野菜室、専用皿。分かったんですね、兄貴。やっぱり違うや。何すか、兄貴。このアメ車は結構難しそうだぞ。アメ車ですか、これ。これアメ車なんだ、これフェラーリじゃねえですか。フェラーリのアメ車版だよ。なんだって。フェラーリのフェラーリのアメ車だって。誤っちゃってんじゃないですか。なんか。そうよ、兄貴、行くよ、兄貴。やっぱ V12 サウンドはすごいですね。コルベットのフェラーリ。うっす。かっこよかったっすよ。しびれました、ね、すごいっすね、やっぱりね、はい、気持ちいいね、アメリカのフェラーリは。あ、気持ちいい、やっぱアメリカンですかね。ドロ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 とスピード出ていくのが、やっぱりアメリカンですね。アメリカンね。音もかっこよかったっすよね。あ、じゃあ、じゃあ、行きましょう。マイアミ、マイアミ行きましょう。マイアミの別荘です。兄貴、ありがとうございました。お疲れ様でした。これからマイアミ飛んでいきます。行きます。